した格闘人生、数々のプロレスの試合もこなしてまいりました。非常に楽しそうなこのプチとした表情、これが印象的であります。藪下選手語っています。嬉しいと言ったそうです。先ほどの勝利の後、今楽しくてしょうがないんですとも言ってくれました。巨大な足音とともにやってまいりました、グンダレンコ。あの井上恭子を倒し、エリントンヒルも倒しました。そして今度は目の前に藪下めぐみがおります。グンダレンコ、スベトラーナ見下ろします。重力豪を制す、こんなのは柔道ではありえない。まずありえないでしょうからね。さあ試合開始です。おーロキックが届かない、ロキック届きません届きません。マーカス、やはりあーっと見せてくる、見せてくる、いやすごいな。またの間に入っていきます。抱え込んだ、おーと潰しにいった、潰しにいった。こういうの本当膝危ないですからね、この体重あると。そのままピシャッと引かれません。さあカウント入っています。悲鳴が聞こえます。放送席からも悲鳴。グンダレンコ、スベトラーナ、あと10秒、決まることはないと思うんですけども、結構苦しいですね。潰されてるね、この亀の状態で潰されるっていうのもね、珍しいですが、あとちょっとです。しのぎだ、しのぎだ、しのぎました。すごいっすね、この辺。あーなんか喜んでますよ、藪下さん。藪下はグンダレンコと対戦が決まった時に嬉しいと語ったそうです。いやこれ、おー食らいついた、食らいついた。まるで巨像に噛みつくアリッコのようでありますが、ロキック、ロキック、今のは至近距離だったんで届きました。なかなかやるなという感じのグンダレンコ、スベトラーナ。同じこれグローブのサイズなんでしょうか。フロアートアッパーだ、振り上げてくる。ニュートラルコーナーに入っていきました。抜けてくる、抜けてくる、小さな穴を見つけて抜け出してまいりました、藪下めぐみ。グンダレンコも逆に言えば、こういうここまで小さい選手とやることって初めてでしょうからね。ないでしょうね、そうでしょうね、そういった意味ではやりづらいっていうところもあるんじゃないですか。タックル痛、あーっとタックルが効かない、タックルが効きづらい、タックルが効きづらいです。おお、いやいいですね、藪下選手かかに、切れたんですか。本当ですね。あのダンプカーに引きずられたあの赤い工事中のコーンのようですよ。いやいい攻撃してますね。そうですね。ダウンするこれ減点になります。今はロープを掴んでる攻撃だったので減点。いいぞいいぞ。これいいハンディキャップですよね。セコンドからの声はですね、右の膝を攻撃しろと言ってますね。なんか古傷でもあるんですよね。かもしれませんね。その土台がぐらついてまいりますと、さすがの今日のこのタワー的な存在も問われるということになります。大きく抜け出していきます、大きく迂回していきます。磯川回れ、大きく回ります。藪下めぐみ、タックルいった、捕まれたか、巨大なトラップに掴んでしまいました。でも藪下選手これいいですね、この亀になっておけば20秒亀で耐えるっていうのがね、はい、いいディフェンスですよね。もう一回的に潜り込んでいきます。これ十分大丈夫ですね、これね、呼吸するとこさえ置いていれば、はい、苦しいは苦しいですけど、はい、まあ仰向けでやられるよりはマシですからね。ああ場内盛り上がっております。そのうちグンダレンコも疲れると思いますからね。そうです、スタミナ的にはもう全然藪下選手の方は問題ないでしょ。なるほどなるほど。これはやっぱり藪下さんは長期戦持ってった、あーっとダメダメダメ、転がされてしまいました。さあ膝を捉えたぞ、リナーと、テイクダウン、テイクダウン、いや上になった、またカメ、同じ状態です。これはもう本当耐える、これで首とか取られないかぎり繰り返されなきゃ問題はないでしょう。グンダレンコ、かつて何回かこの日本でも試合をしています。そういった試合も見ました、 VTR も見ましたけれども、これ無効術をグンダレンコ結構してるんですが、これにうまくついていきます。あーブレイク、ブレイク、いいですね。いや新庄さん、はい、熱いものを感じますね、中で熱すぎますね、これ。いや頑張ってます、はい、何か先ほど新庄さんがね、こうやったらいいんじゃないかっていうね、そんな展開になっていきそうですね。それをやってほしいんですけどね。さあフィニッシュまで持っていくことができるか、藪下、藪下めぐみ大健闘、日本の唯一の牙城、牙城をこのまま守ることができるか。いわゆるこのガブリという感じですけど、おお、パンチを使ってきます。パンチというよりも振り回しています、拳を振り回しています。ダウンか、いや違います、あーっと、テクトル、足を掴んでおりました。足関節いけ、足関節、足関節いけ、さあ、まさに、おサイドボディ、サイドボディ、すごいなこれ。
今あのサイがですねお尻でパンって枯れを叩くような感じでグンダレンコ今手を振るいます。ヤブヌはともかくすごい絵ですねこれは。いやいやヤブシタ大健闘。いや疲れてますよグンダレンコ。結構ポイントはいっぱいでもいいんじゃないですか。グンダレンコだいぶ困惑してますね、どうしてどう攻めていいか踏み込んでますよね、はいはい、さあどうする。残り30秒残り30秒第1ラウンド。これは準決勝ですから、この5分2ラウンドで終わります。まあ同ポイントならば延長戦がありますが、おっとこの潰され方はまずいですか。あまずいまずい太い腕がラブしたの顔を開けていきますけれども肩フロックしました山下めぐみ。今までこんな細かい技術必要なかったと思うんですよ、グンダレンコ。だからここからひっくり返したりとか。あっと、時間切れ、第1ラウンド終了です。ラウンド1ペレ、いやいいですね、この本当に戦ってることを楽しんでるという感じの表情を、見せてくれます。この大柄な巨体の周りを回って回って、パニックを引き起こすことができるか、山下めぐみ。そして安城さん、この第2ラウンドの後半のラウンドのポイントはどこだと思います？そうあこれ圧殺されますとね、お短期勝負に来たきます、ね、あ必殺パターン今狙ってるんですけどね、この後半ラウンドさせませんね、あなかなか顔面に自分の体を押し付けていくことができません。ここでもう亀になっちゃってもいいですね。あなるほどね、首やられてますけどね、休んじゃっても逃げてもいいわけですよね。ここについちゃってグランド状態になっちゃえば、はい、20秒ですからね。あっとっとっと右ダッキング、ダッキングというよりももう自然ダッキングなんですけども、しゃがまなくてもね、おーっとスープレックス、おー早い早い、さあバットの首を取れるか、これいいぞ、この首も太いぞこの首も太いぞ、ヤブシタのこれは細い、いや実際は細くないんですが、細く見える腕で、なかなか隙間は開かない、アマの岩となんとかない強烈な鉄の扉、首と肩がくっついてます。ああダメだ。いやでもうまくグンダレンコの大味なところをね突き込んでますよね。そうですね。ヤブシタのセコンドはですね、これ左足の内側を攻撃しろと言ってるそうですね。これまた古傷ですか、ね、かもしれませんね。なんないですね。やっぱりこれだけ大きかったら膝に何らかしら、ね、腰は何か持ってそうな気がしますけどね。そうですよね。で、いけるいけるという励ましのセコンドの声が届いてきて、ビザーと右、はい、ストレート良かったですね、今の突き出すだけでこの人の腕力ですから十分な破壊力があります。ウィキック、おーっと、食らいついていった、さあ、右足だ、右足のちょうど膝の裏側を折るようにして、おーっと、潰された、プレスに来ました、いやいやいや、あーっと、どこのクリーニング屋さんにもしっかりとプレスしそう、いいんですか、しそうな、いいんですね、そんな体をしていますが、これはブレイクですね、セーフ、立ち上がります。さあまだまだ続行します。時間はご覧のようにあと3分ほど残されています。日本武道館、おーっとっとっと、あまた来た、取るか、グローブ、グローブ掴まれちゃうと、はい、引き込まれちゃいますからね。なるほどなるほど、このグローブを利用して殴ることは当然できるんですが、はい、逆に掴まれるという危険性もあるわけです ね、 そ, うですね、まあ、それはイコールコンディション、両選手に言えることです。ラブシタこのロープから動くことできません。あこれがまた肉が回ったという表現は当たってないでしょう、絡みついてくるんでしょう、どちらに行くにしてもこう肉が邪魔して、本当引き込みの投げ行きたいところなんですよね。逃げていくことができませんが、さあグンダレンコ、おっと危ないぞ、首抜けた、あっといったいったいった、どうだどうだ、潰した潰した、あ大丈夫、抜けますね、あれが怖いでしょうね、アンジュさん、はい、でも腕離さないですね、腕が、あいた、腕がトラップに入っています、まだまだ大丈夫ですかこれ、危ないぞ、腕が潰されています、右の腕が抜けません、これ大型けませんね、決めにはいかれないんですけど、乗られてるだけで抜きようがないですからね、大型トレーラーもね走り去ってくれれば大丈夫ですけど止まられたら抜けないですよね。さあまだ時間はあります。ヤブシタ元気いっぱい、よく鍛えられています。ヤブシタもう一回果敢なタックル、抜けた、うわさあ首だ首だ、狙いは首か、どうか、胴が回りません、手が届かない、
さあ上になっています。ああ上にポジションを取りましてコツコツいってます。このコツコツがどのほどの効き目があるのか。普通あのこれ急所を叩いてね嫌がって起こすんですよね、はい、でもどこを打っても感じないでしょうねこれは。鎧ですもんね。陸地盤を羽織っています。あちょっと破したりどうしたらいいんだろうというような表情がちょっと垣間見えますね。普通は肋骨に当たるんですけどね。肋骨に届くまでが大変でしょうか、はい、さあどうする両者はどうするんだ。そして気になるポイントはどっちが今優勢なんでしょうか。終始攻め込んでるのは山下。またウンダレンコも攻めていると見れなくもない難しいところであります。これが威力あるんです。好きですね。右のリードローランですけれども突き出すだけで破壊力抜群のストレート。あの手抱えられると厄介ですね。いやですねこれ首だけだったらまだいいんですけど、あの圧殺がこれで巻いて投げてくるんじゃないですか。あでも時間がありませんね。もうねこのままタイムアップ時間切れのようです。あしかし盛んもう果敢に最後まで攻め込んでいるのは動きが乱れるのはアタックを見せましたのは山下でした。すごかった。ゴングゴング第2ラウンドまで終えました。いやーすごかった。いやー本当ですね。素晴らしい。いや場内拍手喝采。そして山下コール3対0で青コーナー山下です。しまいました。軍団連行すごいな。なんとこんな小兵小柄な選手に敗れるとは思ってもみませんでしたでしょう。軍団連行スベトラーナ準決勝敗退です。